法律は人間が作ったんだから、目的があって作ってんだって。だから目的が分かれば全部分かるっていう。それだけのことっていう。でも残念ながら、本にはそれが書いてないって。結論は書いてある。結論は書いてある。この場合はこうなりますよって結論は書いてある。これ条文に書いてあるから。それを同じように書いただけだから。じゃあ条文にはなぜかは書いてない。だから本にもなぜかが書いてない。じゃあなぜかが書いた本はどこで売ってるかっていう。そうしたら、日本で一番難しい弁護士になるとか裁判官になる人が読む本には書いてある。そういう本は全部理由付けが勝負だから。論文試験だから。論文試験は理由が勝負。6歩を貸してくれるから。うん。